58分になりました。ニュースをお伝えします。13日の早朝、食パン屋の食パンくんと、店のおじさんが喧嘩をしました。その結果、食パンくんは海に逃げ込みましたが、浜辺で釣りをしていたホタテマンさんに釣り上げられたということです。マジ飲みに聞きました。何回釣れば気が済むんでしょうね。何回釣れば気が済むんでしょうね。はい。11時のニュース。有吉がお伝えしました。